葛飾区議会議員候補の鈴木信之です。今朝のね、産経新聞に今日実は訴えていることでね、2つのいじめ、それと、自殺がありました。一つはね、令和の竹ちゃんなんかがやってる旭川で、あれが実は新しく出てきた資料でね、これから死にますみたいな、川にいじめられて飛び込んでそこから死にますって、学校に死にたいか、連絡したという、それが記録が残ってた、つまり隠してたね。でこういうことはやっぱりね、絶対許しちゃいけないですよ。たけちゃんがね言う通りです。でそういうようなことが今日一個、もう一つは岡山、これもね前のことなのよ、何年も前のことで、岡山の高校の野球部の、指導者にいじめられたということでね、マネージャー、自殺して、やっと学校側が認めたと、つまり、教育委員会もやっとそういうね、教師からのいじめ、そして自殺との関連をやっと認めたということが報道されてました。で子供がね死ぬっていうのは親にとってはとんでもないことですよ。僕の子供がねそんなように殺されたって言っちゃあれだけど、追い込まれたら、いや僕は復讐のね念に燃えますね。そのぐらいに親にとってはね、子供は大事じゃないですか。でこういう痛ましい事件をね聞くといつも思います。やっぱ私鈴木にね相談いただけたらね、街宣車をね出してでも応援行きますから、助けに行くしね、とにかく一度思いとどまってほしい。ね、皆さんね死にたくなったらこの鈴木信之を思い出してください。私なんかね高校1年で高校中退ですよ、卒業してない、全身ね包帯巻いて、バイク事故でね、バイク免許取っちゃいけないのに、それで学校行って親と一緒に行ってね、ほんで、見たらわかるから、退学届出したと、教頭先生に高校中退の学歴で、その後も逮捕されてね、悪さして1回じゃないですからね、そういうことを若い時に繰り返して、で10代の時から右翼活動やってますから、そういう中でも逮捕されたりね、人から右翼だと言われて、挙句の果てにはですよ、政治活動始めてもね韓国政府から入国禁止で、今や韓国政府から指名手配、政府がもう鈴木どうぞって言ったら韓国に、引き渡されてね、僕はもうそしたら帰ってくるつもりないんで、あちらで、死ぬことになるでしょう、僕はそういう覚悟でいる。だけどさ、そんな鈴木でもこうしてね、見て、区議会議員ね、まあちょっと共産党の皆さんに囲まれてるけど、議員になれるんだから、人生何度でもやり直し聞きますよ。辛いことがあったっていいじゃん、学校嫌だったら学校辞めたって区議になれるからね、学校行かなかったら行かないでなんとかなるもんだ。死んだら終わりだよ、死んだらできないよ、でも死ななきゃ区議になれるよ。いろんな自分で好きなことにチャレンジできる、嫌だったらそこから逃げ出して学校行かない、仕事行かない、いいじゃんそれでも。鈴木信之はそれでいいと思ってる、実際僕がそうだったから。死にたくなったらね、いじめで泣きたい、泣き出した、泣き止んだら鈴木信之を思い出してください。なんだこんなねとんでもない人生を送っててもこうやって街中に堂々とね顔写真出してね、いられるって、これが日本ですから、いい国です日本。鈴木信之思い出して。